11時ちょっとなんでお客さんいません。従業員は女の人一人だけです。今この辺で週末来た時一人人たくさんいましたからね。チキンスープだそうです。ランチ食べ終わりました。55ドルでしたね。マトンカレーがですね、写真見ていただいたら分かるよりちょっと赤くてですね、でも少し辛くてですね、いいですね。あのフライドフレンチフライはあんまりです。だってあのミックスベジタブルもなんか缶詰かな、でそれになんかちょっとなんか入れた感じ、塩を入れてカレー粉入れた感じですね。でコーヒーはまあまあです。カレーはですね、マトンカレーとジャガイモですね。結構美味しかったです。でですね、何よりもすごいなと思ったのが、これは私の好き好きで、人好き好きでしょうけども、私が美味しいなと思ったのはあの白いご飯ですね。白いご飯すごい美味しいですね。硬さが、大体ねベチョベチョ多いんですけどね、ベチョベチョだったら美味しくないです。ここは美味しいです。タリーもむちゃくちゃでかくてですね、55ドル、すごいですね。ここは多分本当すごいと思います。おすすめですね。あの住所とかですね、名前とかですね、全部書いておきますので、またよろしければ来てくださいということでですね、新しいシリーズのカレーを食べる旅みたいな感じですね。はい、ということでまた見てください。よろしくお願いします。